はい、こんばんは。2016年8月21日です、白猫テニスの方に、はい、新しいキャラクター配信されておりますよね、シャルロットとオーガ、俺に任せときだ、この2名ですね、まあ、この2人はセットで出てくることで、まあ、ご存知かと思いますが、この2キャラクターが出るということで、ちょっとガチャをね引いていこうかなと思います。とりあえずジュエルが1200個ぐらいあるんで、まあ40連ぐらいすればいいかなと思ってます。はい、シントになってちょうだい。ちなみにですね、シャルロットとオーガとちょっと対戦、敵プレイヤーと対戦してみたんですけれども、まあ、シャルロットの方は、まあ、どちらかといえば霞に近いような感じですかね。スペシャルショットがすごい速い球の攻撃で、まあ、受けきれないみたいな、そんな感じですね。ただいきなり来た。ただですね、まあ、正直ね、おお、また来た、すごいな、ただですね、まあ、応援してね。なんかめちゃくちゃ強いかっていうと、まあ、そこまで強いわけでもないかなっていう気がしてるんですよね、シャルロットに関しては。スペシャルショット自体は球速がものすごく速くて、打ち返すと自分が燃焼状態になる、そのワンゲームの中で燃焼状態になるみたいな感じなんですけども、まあ、別に霞もそうなんだけど、その返そうと思えば、球を返そうと思えば返せるんだよね。テニスロボスピドン、結局使ってる人が上手いから、例えばその前段の作戦としてね、おお当たったか。で、まあ、一応シャル、オーガともにですね、敵プレイヤーと戦ってみたんですけれども、まあ、シャルは先ほど言ったようにスペシャルショットは超高速の打球に、まあ、燃焼効果がついて、まあ、スリップダメージが付加されているというのと、オーガはクライブの氷 の、 逆パターンですね。炎の魔法陣を敵コート中に敷いてですね、まあ、その中に、まあ、敵が入ると炎焼効果を一定時間与えるというもので、まあ、これは2ゲーム効果が続きます。シャルは霞に比べるとちょっと球速は遅いんですかね、まあ、ということで両キャラクターともに炎焼効果を持ったスペシャルショットということになりまして、まあ、長期戦になると、まあ、かなり有利になるとは思うんですけれども、まあ、ちょっと白猫本家と違ってですね、まあ、基本的な動作がものすごくこう変わってくるかというと、まあ、そうではないということで、まあ、単純に速いだけ の、 スーパーショットなら、まあ、簡単に返せますんでね、まあ、現状僕もそんなに霞に脅威を感じたことはあんまないんですよね、まあ、7割ぐらいはスペシャルショットっていうのも返せますし、まあ、確かに上手い人が使うとスペシャルショットの前段とかで、まあ、ちょっと引いていきますかね、前段とかでね、実力の差を見せてやろうか。まあ、上手い人だとスペシャルショットの前段で左右にボールをこう散らしたりですか、緩急をつけてまあ攻撃してくるとかあるんですごく厄介なんですけど、まあ、それはその人が上手いっていうだけで、まあ、別にその人はそのキャラクターを使わなくてもまあ強いと思うんですよね。なのでまあ性能的にまあ根本からゲームバランスを変えるような、まあそういうぶっ飛んだキャラかというと、まあクライブ出た、まあそうじゃないんじゃないかなっていう感じがしてますね。まあ、もちろん配信当日の感触なんでね、まあ、新しい戦法っていうのはまあ次々出てくると思うし、まあ、炎症効果がある分上手い人が使うと、まあ、長期戦になった時に黒人長期戦になった時に強いと思いますが、まあ、シャルとオーガなら、まあ、感触、まあ、オーガの方がサイコロがついてるなんやこれ、あー出へんな、クライブしか出なかったか今回、まあ、感触オーガの方が強いかもしれないですね。まあ、2ゲーム効果が続くっていうところで、まあ、今後ね強いキャラクターまだ次々出てくると思うんでね、まあ、霞持っている人っていうのはもう今回待つっていうのもまあ一つの手かもしれないですね。
まあ、自分のコートに例えば回復魔法陣とかセットして、まあ、スタミナ回復とかそんな仕様のそんなスキルのキャラクター出てきたらかなり強いよね。うん、出なかったか。あと2回ぐらい引こうかな。シャル出るかな。はい、ということであと2回ね引いていこうと思いますが、いや前回あの霞が引けなかったんでね、まあシャルが出てほしいなっていうのはあるんですけど、まあ白猫本家のガチャ等もねこれからあると思うんだね。こんなにこう無理して引くっていうのはちょっと難しいところがありますね。まあとりあえずあの勝たせていただく高速の私が応援しております。テニスロボスピードまあ高速の球が打てるのスペシャルショーと思ったキャラが一人ぐらいはまあいてもいいかなっていう。まあ最悪そこはなんか星さんキャラクターでもなんかあのすごい速い球打てるキャラクターとかいるんだよね。まあそれでもいいような気するんだけどね。熱くなってきたぜ。どうせ星さんなんてピンポイントで使うだけでしょ。あれ任せてくれ。基本的には別にメインで出してるわけじゃなくて、基本的にスペシャルショットが打てるような感じになってきたらスペシャルショットだけ出せるためにこうコートに出すみたいな。星4出た出たけど違うんだよな。よろしくなのだ違うんだよな。君じゃないんだよな。あーシャルは出ないかな。よしじゃああと1回あと1回にしとこうかな。うん、これ武器ガチャっつうかあのギアガチャも持ち武器で合わせて出るのかな。まだ出てないんだよね多分。ヤシャル出てくださいお願いします。霞出なかったからな。おダグラス期待には応えるぜ。いや出ないか難しいな。なかなか全部一応あれじゃない40連して一応星4全部の10連の中に星4が1体はいたよね。かっこいいかっこいいけどお前じゃないんだよな。お見知りおきよ。かっこいいっていうかなんかテニスは頭脳の勝負です。任せてくれ。あー出なかったか。参りましょうえ。どうしようかな。白猫テニスってさガチャ券が本当手に入んないよね。どこで手に入れるんっていう感じじゃない。だから白猫本家みたいにさジュエルを配ってるわけじゃないから、まあ、ぶっちゃけ私は公園どうやって手に入れるんだろうみたいな。ガチャ券もうツアーやっていくしかないのかな。ツアーしかもう手に入れる手段がないのかな。俺に任せときだ。ログインボーナスがある。いやダメでしたね。クラン参上でござる。どうしようかな。ギアガチャ、うん、まあいいやちょっと一旦終わろっか。よしあなたにラッキー届けに来たよ。俺に任せときだと思ったけど、まあ、ギアガチャってまあ別に何コートに出してる3キャラクターが使えるやつが、まあ、持ってれば、まあ、いたら星さんとかでもねえ。なんでもうキャラガチャ引いちゃおうかなと思います。はい、まあ、50連だけどね。あなたにラッキー届けに来たよ。これでシャルが出てほしいが出るかな。ドンラスト1,2,3,4,5。まあ、サルもオーガも燃焼効果持ってるから長期戦になるとかなりやっぱ強いよね多分。まあ、使ったことないから何とも言えないけど絶対うま両方がさこう自分もある程度こうまたクライブかダグラスか
自分も味方、自分も敵もある程度こう打ち返しができるような状況になってくると、燃焼効果あるとスタミナどんどん削れていくもんねーねえどうもこんにちは、シャルロットさん。やったね、やったー、やるよー、すげえ気抜けた。もうやったね、50連で2キャラ来ましたか。いいね、今回当たりだな。やるときはやるです。シャルロット来ちゃったか。お見知りおきよ。いや最後引いてよかったな。まあこれ引けなかったら引けなかったで大後悔して、なんかぶつくさ文句言ってるんだけどさ。いいね、手に入った。よし、これはもう大満足でしょう。はい、よし、じゃあガチャはもうここまでかな。はい、ということでね、ここから先は番外編になります。興味ある方だけダラダラやりますんでね、興味ある方だけ、見ていただければと思います。とりあえずね、シャルロットとシャルロットもうパンツ見えてるやん普通にまあ見せパンやろうけど、ね、もう水着みたいな格好になってますね。あ、これ何持ってるんやろな。あ、ロブ持ってるんや、スライス。へえ、霞の、まあ、霞の上位っていうとなんかちょっと違和感あるけど、あ、そっか、これあれか、レベル100にするやつないんかまだ覚醒先にやっちゃったな。ちょっと習得してきますね。はい、これでレベル100限界突破もやっとこうか。4突ね、はい。で一方でオーガさんはどうかというと、スピードタイプなんか、あ、サーブタイプか。オーガさんはサーブタイプということで、スライスとかロブとか、あ、なるほどね、ファストサーブ、あ、フラットサーブ、あー、サーブタイプって感じだな。まあ、ついでなんでオーガ用に、まあ、武器も強化しとくと、まあ、サーブタイプらしいから、とまあそんな感じでちょっと試し打ちというか、なんというかやっちゃったりしますかね。シャルロットとオーガ全く使ったことないゲーム、どんな感じかよう分からんな。まあ負けないけど、やっぱり赤コートはあれなんやね、シャルの持ちコートというかあれなんやね。いくぞ、すべての効果、
祝福あれ。どういうこと？ちょっと試し打ちができ、接続がね、切ってしまったんでやり直ししてますが、もうシャルとオーガー使うなら、試し打ちするならもう初めからなんかシャルとオーガーどっちかでリーダーにしといた方が良かったかな。なんか表情と、なんていうの、さて、やっていくぜ。声があんまり合ってないというか、可愛い顔して、なんかすごい闘志あふれる感じやね。これやな。さらに真っ正面は意味ないな。ああ、これ燃焼効果ね。どれぐらい与えてるんだろう。なんか微妙な感じかな、やっぱり。そんなめちゃくちゃすごいってわけでもないんやね。弾は早いな。次も決める。あ、俺が相手だ。やばいやばい。ちょっとオーガで。俺が相手になるぜ。行くぞ。オーガは一応サーブ。あれ、サーブタイプやって。次来いや。でも普段の方が俺やっぱ使いやすいな。結局カスミも一回も使ったことない。サーブタイプもほとんど使ったことないからさ、使い勝手がよくわからん。アウト。行くぞ。3-1。やべえな。まあ負けないけど。やっ、ボルト。あ、フォルトね。俺が相手だ。4-1。次来いや。マッチポイント。オーガのスーパーショットちょっと見れへんな、これやと。あー、農家がね、全然試せなかったんで、まあ、今回はオーガをメインに使おうと思いますが、全力でいくぜ。行くぜ。
せワンゼロ。まあ基本的にはクライブと同じやからね、魔法陣とかも。いくぜ。ほら、効果がどの程度のあれが行くよ。っていうのがあるけども。行くよ。見えた。それ。あ、来た。お、あれ？これダメージも当たるんかこれ。行くよ。スリーゼロ。これはもう一ターン。はい、もう一ゲーム。前へないでござるよ。うん、魔法陣に入った時点で。サイヤ。ボンゼロ。こうなるってことだね。次来いや。マッチポイント。やっぱり。使い勝手的には正直俺フランの方が使いやすいかな俺、うん、慣れてないっていうのがやっぱあるよね。はい、ということで、まあ、今回はね、これぐらいで、終わりたいと思います、まあ、50連でね出てくれて本当良かったな、うん、霞が出てくれなかったから前本当結構悲しい気持ちになったんだけど、うん、本当出てくれて良かったですね。はい、まあちょこちょことやってるだけのなんかねヘタレプレイですけどね、まあ楽しくやれてますので、はいはい、どうもありがとうございました。本家もね、本家の白猫も頑張りたいと思います。はい、失礼します。